はい、これがですね、1803デイデートですね。で、イエローゴールド、まあ、これもイエローゴールドなんですけど、こちらホワイトゴールドですね。ここまで。はい、これホワイトゴールド。で、これデイデートはですね、ここが、ツードットになるんですよね、リューズが。これホワイトゴールド、ツードットになってますね。で、ロレックスオーバーホールすると、ツードットになる。で、このね、ブレスが面白いんですけど、これ日本製の、ホワイトゴールドのブレスなんですけど、レギュラークラスプの。これ、何番とか入ってんのこれ、1個から順番に、これ製造番号が日本の入ってるんですよね。で、まあ、スイスのはですね、まあ、これスイスのコンシールクラスプなんですけど、これはまあスイスのなんで、日本のみたいに、一個一個バンドに入ってるわけじゃないんですね。で、これはスイス製のコンシールクラスプです。はい、で、こっちは、まあ、イエローゴールドなんですけど、まあ、こっちも、日本製のブレスが付いてるんで、こういうレギュラークラスプですけど、番号振ってありますね。ホワイトゴールドはなんか番号がすごく、何十番とかいう、すごいまだ若い番号入ってましたね。で、まあ、はい、デイデートで、これは予備用に取ってある、デイデートの、1556かな ?1555 かな初期型の、1803では、一応初期型なんですけれども、機械ですね。ローターが、よくバタフライって言いますけど、ロレックスの手のマークですよね。他のマークの元になった。それから来てんだと思いますけど。それが、まあ、古い、ローターはこういうローターになってますね。はい。で、後でこれは、ちょっとこのデイデートの、裏蓋開けてみますけど、イエローゴールドとホワイトゴールドですね。何か一個開けてみましょう。まあ個人的にはですね、ちょっとこの1803デイデートがですね、まあ、1960年代、70年代なんですけれども、一番完成されていると思うんですね。なぜかっていうとですね、このブレスですね、フラッシュフィット一体型の、このブロック型のブレスに、変わってますね。で、ブレス自体も、もうこの時点でもコンシールクラスプ、まあ最初はないんですけれども、コンシールクラスプがもうあるわけですね。で、これが今のロレックスにもう繋がっていくわけですね。で、この風防ですけれども、これはプラ風防ですけれども、これサファイアになってしまうと、もう今のデイデートとほとんどもう外観上も変わりないですね。ここでもう完成されてるんですよね、ロレックスのこうデイデートで。で、今はこれがまあ機械が3055、3155、だんだんこう上がっていくんですけれども、ここの時点ですよね。もう、1565かな ?1556 かな、ちょっと、これ忘れましたけど。でも、これでも、完成されちゃってるんですよね。もう、現行品と、もう、なんていうのかな。デザイン上は何ら変わらない。非常に完成されたモデルだと思ってます。素晴らしいですね。もう、この時代でも、もう完成されちゃってますからね。サイクロップレンズ、曜日と日付のついたこの機械ですね。はい、素晴らしいと思います、ロレックスも。ここで、デイトジャストからデイデートに、行く、まあ、本当に最終形の完成された時計ですよね。
はい。